の間1回に巻いちゃったので、穴を6ミリ、これ6ミリに拡張と底の方に穴も開けていきたいと思います。まずじゃあ6ミリに拡張からいきます。はい、では底の方に開ける前にまず下穴で 2.5 ミリで開けます。一応この空気取り入れ口も倍速やっていきます。
出ます。